23番、島田幸四郎さん、木下グループ。大混戦の男子の戦いも残すは2人、ショート過去最高の2位につけた島田幸四郎です。大きく自己ベストを更新してきた成長のシーズン。滑り込んできた島田幸四郎の代表作、4回転サルコ、こらえましたね。軸が斜めでしたが、4回転トーループ、次も得点源のジャンプです。トリプルアクセル、トリプルトーループ、高さがありました。綺麗に決まってます。トリプルループ、ステップシークエンの世界から飛び出したような島田幸四郎のチャップリン。フライングシットスピン、勝負の後半、トリプルアクセル、シングルオイラー、トリプルサルコの3連続、この成功は大きいですね。これをシークエンス、シングルフリップ、初めての表彰台へ、トリプルルッツ、ダブルアクセルのジャンプシークエンス、次回のコンビネーションスピン、フラインからの足換えコンビネーションスピン、回転の軸、出方も良かったです。心を込めたフリー、全てを込めたフリー、全身全霊、島田幸四郎のチャップリンです。さあ島田が
初めての世界への切符をつかむでしょうか。重圧の中で滑り切りました島田高志郎。フィニッシュの表情、本田さんはどうご覧になりましたか。そうですね、やりきったという気持ちもある中、後半のトリプルフリップですね、シングルフリップになったところがやはり悔しいところじゃないかなと思います。この大接戦、大混戦の中ショート2位で迎えたフリーです。島田高志郎、ランビエルコーチも迎えました。プレッシャーも大きかったと思います。そうですね、やはりこのフリープログラムは課題でもあったと思うんですが、このサルコはよく転倒ではなく最低限のミスで終えたなという印象ですね、はい、その後に4回転トーループしっかりと気持ちを切り替えて素晴らしいトーループ飛びましたね。高さも降りた後の流れもありました。羽生結弦さんのジャンプコーチも務めたジスランコーチの指導も受けて安定に結びついたと島田高志郎は話します。高さも60センチ。もう島田高志郎の代表作ですね。そうですね、キャラクターの表現とそして表情もすごく、その曲を表現しようとしというところが見えてますね。そしてこれが大きかったですね、はい、後半 1.1 倍のこのジャンプを成功させることが大きかったですね。しっかり最後トリプルサルコーもつけました。このシングルフリップがどう勝負に関わってくるか。島田高志郎だけが見せられる世界があります。全日本特別な舞台で再び届けました。さあここまでトップが友野一希、2位に佐藤駿、友野は表彰台を確定させています。島田の得点が出て1位2位は表彰台確定。164.87 は超えた。島田高志郎がトップに立ちました。152.56、島田高志郎初めての表彰台確定。島田そして友野がついに掴んだ栄光の時。大混戦を勝ち抜く素晴らしい演技でした。